食事に無頓着ってわけでもないんだけど、お腹は減っていても何を食べていいか迷う時ってないかい？そう、今栄養バランスを考え始めると大変なんだ。好きなものばかり食べるわけにはいかないし。そうだ、シャドウが決めてくれないか？おっと、そうきたか。無駄な肉がつくと困るんだけど、でも言い出しっぺは私だからね。無理に嫌いなものを食べるよりは好物だよね。魚を食べると頭が良くなると前に言っていたし、今日はイワシにしよう。ふむ、好き嫌いをなくせってことかな。確かにシャドウは苦手を克服してそうだ。やってみよう。骨は拾ってよ。